はようございます。おはようございます。今日はね、兵庫県の青野ダム、はい、青野ダム、結構何しようかな、俺も5回ぐらい来てんねんけど、1回だけしか釣れたことなくて、私も、あんまり相性は良くないねんけど、でもバスね、いるから、まあ、バスはね、見えてたりもするしね、ちょっとね、苦手意識をなくしたい、そうなんです、ここのあえて来たよね。そうそうそう、あえて来た。本当は違うとこ行けるのに、ここに来てやったんだよ、本当に攻略するために、でも本当にあえて来たよね、今日は。あえて来た、いやもう修行やと思って、そう、今日はもう投げ込もうよ、たくさんね。頑張ります、いつもサボりがちやけど、そう悪い、私たちの悪い癖ですけど、すぐサボる、そう、叩き直した方がいいですよ、そういうの。俺？それに引っ張られてるからね。俺のせいや。そう。そういうこと。いや、わかった、今日はもうちょっと頑張って、キャストの回数をこう増やす。そうしましょう。頑張っていこう。たくさんあげます。やかんない。はい、準備しよう。はい、準備しよう。はい、行きましょう。早く。準備しよう。つけたくない、これ。頭痛いもん。じゃあ、私も痛いですって、マジで。ほんとつけたくないもん。いやいや。バディ？バディも嫌なんですよ。男はいいけど、女バディつけたら、やばないですか？縛られてるみたいなもんな。なんかうまい方法ないですかね、この形状。ここに刺すやつも痛いし、俺。デコに当たってるし。つくつく。あ、わかった。ちょっと私わかったっすわ。何？この形状一番生かす方法。どういうこと？そして痛くない方法わかった。取る、取って。入ったんですよ、多分。ちょうど これをこっちにつけるでしょ。ほんでちょうどほらこっち向けといたらこれ履けばいいんですよ。何にも多分苦じゃないよ、これ。そうやろうな。そういうために頭じゃないんかな、ほら。むしろ私たちが間違ってる、間違ってたか、履くもんやったんかな。だって調節もできるし、ここもできる。形状もよう見たらなんかパンツになってるもんね。ユニセックスよ。それでいこうか。それじゃないですか。それで。ちょっと履いてみよう。履いてみよう。釣るよ。釣るよ。一箇所目、ここどこやったっけな。東浦公園やったっけなの近くのこの橋の周り、であっちのね、対岸の方に前結構でっかいミネバスいたね。50はありますよね、あれは。50あったよね、あれね。ここでっかいのいるからね、あの青野ダムって。釣れてる人は釣れてますよね。それ釣るんです、今日は。釣ろ。ここに落ち着きました。入ってない。履いてないです、履かなくてもいけました。クリップでね。クリップで。でも、それはちょっとやらしいんですよ。やらしいと思うんです。何？その位置、これちょっと真ん中すぎる。でも真ん中で撮りたくない？真ん中で撮りたいけど、ちょっとなんか嫌ですね。本当？でも綺麗に撮れたらそれでいいですよ。頑張りましょう。頑張ろう、さあ行きましょう。はい、はい。
閉まらない全然閉まらない大丈夫全然閉まらないんで OK Google OK Google OK Google 移動してきました。移動してきたんでちょっと今様子を見たんですけど、うん、ウオはいる。ウオはいたね。ウオはいた。ただそのウオが何かはわからない、うん。ちなみにここ天寺公園。天寺公園。うん、俺とまーちゃんがその唯一連れたんがこの天寺公園やからね。そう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 。こんなに行ってなくはなかったけどね。これ今日やばいよね。やばいよね。かな。かな。あわあわしてるよ。あわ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 。こういうとこにいるんですかね。わかんない。おかしいと。近い近い近い、やめろやめろ。お腹すいたわ。お昼にしようよ。もうジャバラを片付ける。うん。お腹すいたらやっぱ釣れないですね。UFO 食べる UFO。私オイスターソーセージ。俺ノーマル。絶対オイスターの方が美味しいし。食べに行こう。食べに行こう。お昼だお昼だ。わはい。水の流れる音が聞こえるね。聞こえますね。見つけちゃったから。どこどこ？ここもあいちゃう。かっかこれ好きでしょ、こういうの多分。これあれやな、教科書に載ってるとこやな。そう、うん、こういうとこにいますよっていう。いますよっていう、うん、見たもん。そういう教科書見た、ね、見たことある、うん、あるよね、うん、素直やから信じてる、うん、ちょっとやってみようか、うん、釣れた。夕方はちょっともうここで、そう、うん、本当は午前中一回見に行きましたよね。あ、ここね、うん、ちょっとね場所がなくてちょっとバッティングしてしまったので、うん、一番いい時間に来てみた次第であります。うん、ちょっとじゃあここでドラマ起こそうよ。私ドラマチックな人生歩んできてるんで、うん、起きると思う。違う気がする。違う気がするな。全部が違う気がする。こんな無風の時にこれやっても意味ないんだろうな。今なんかぼちゃんって言った？なんか谷市とかの空気放出の時間とか。ブーって泡出るじゃないですか。違うかな。ふざけんな。キムタクかなってちょっと思ったけど。ふざけんな。ちょ待てよ。上手じゃなかったですか今。え？今上手じゃなかったですか。全然似てへんよ。嘘。お前もう一回やってん。あ、ちょ待てよ。ちょちょちょがしつこい。しつこいわ。待てよまで全然いかへんもん。ちょ6月とか入ったら梅雨来ちゃうんですかね。そう、いいんですけどね、雨テンション下がるんですよね。まあね、タップウォーラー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 。
絶対あのネイティブに伝わらんやつですね。息って言うけど伝わらんね。あーくだらねえ、ほんとに。そら釣れんわ。そら釣れん。こんなもんで喜んどるよ、じゃ。釣れない。それは釣れない。残念や、もう残念無念。ほんまに甘くねえな。甘くないな。甘くない。うちらの考えぐらいさ、甘いの。ブス。ブスやで。そう。ブスですか。ブス。相変わらず。相も変わらず。相、うん、も変わらずやな。ちょっとあの可愛くして。うん。するわ今度は。そうやな。こんなブスが今日はお似合いです。頑張りましょう。はい、頑張ります。はい。